ございます。山遊びのたけしです。いつも動画をご視聴いただきましてありがとうございます。今日は、日本百名山栃木県にあります、那須岳に登っていきたいと思います。実は那須岳というのは、いくつかのピークの総称でありまして、今回登っていくのはその主峰の茶臼岳になります。現在午前8時、私が今いるのは、峠の茶屋駐車場というところになります。ここから約1時間半ほどかけて、茶臼岳山頂にアタックしていきたいと思います。でちなみにちょっと見えてるか分からないんですけども、ロープウェイもここ、那須岳ありまして、このロープウェイ使うと9合目までなんとアクセスすることができます。ロープウェイの終着駅からもう30分ほどで茶臼岳山頂に着くということで、この麓からね、本格登山というのもありですし、少しハイキングを楽しみたいという方には、ロープウェイを使って、登山するという楽しみ方もできるお山となっております。今日は4月中旬なんですけれども、まだ登山道には雪が結構残っているということなので、気をつけてね歩いていきたいと思います。では早速行ってきます。はい、峠の茶屋駐車場のトイレはまだ冬季閉鎖中ですね。この先トイレはありませんということで、はい、進んでいきましょう。はい、左に行けばロープウェイの乗り場、右に行けば登山口ということですね。まだ登山口ではないようです。こんな感じでね、人気のお山なので案内図がたくさんあって非常に分かりやすいかなと思います。ここから登山口になりますね。はい、はい、さすがトレースもしっかりあって道も分かりやすいですね。基本的には夏道と同じところを歩いていくようです。はい、だいぶ開けてきました。あー気持ちいいな。ああ綺麗、ああ綺麗ですね。雪道が一旦終わります。普通の夏道ですね。はあ、いやーいいですね、気持ちいいな。はい、少し岩っぽい道になってきました。はい、ただね引き続き非常に歩きやすい道が続いております。綺麗ですね、景色も。いやいいですね。はい、朝日岳との分岐が見えてきました。その前にねちょっと雪景をトラバースする箇所があります。まあそんなに危険そうな感じではないですけども、滑るとズズズッと下まで行ってしまうので、しっかりとね、足元注意してしっかりストック使って、歩いていく必要があるかなと思います。はい、8時45分です。はい、峰の茶屋と避難小屋
朝日岳との分岐までやってきました。こちら右に行くと朝日岳が見えてます。で、今日目指すチャース岳は左手こちらですね。はい、あと30分ほどです。頑張りましょう。こちら避難小屋の中です。立派ですね、かなり。ああ、なるほど。すごく綺麗な避難小屋です。綺麗な稜線ですね。はあ、チャースだけ綺麗に見えてます。はあ、綺麗綺麗。はあ、おお、わあ、綺麗。わあ、はあ、めっちゃ綺麗。あー、すごいなー。あー、綺麗。少しルート間違えていましたので、ちょっと戻ってます。はい、茶臼岳山頂ではなく、裏側に回るトラバースの道に進んでしまってたようですね。はい、この分岐を本当はこっちに行かないとダメでしたね。さっきこちらのトラバースの道の方に進んでしまいましたので、こっちにね、修正して再度歩いていきたいと思います。頑張りましょう。この辺り、ね、少し迷いやすいので、石に書いてあるね、黄色のマークとか、ピンクのリボン、しっかりと確認しながら進んでいった方がいいかなと思います。はい、ロープウェイ山頂駅との分岐です。左に行くとロープウェイ方面で、右に行くと茶臼岳ですね。はい、山頂見えました。はい、もう少しです。この辺りちょっと硫黄っぽい泥道が続いてますね。少し硫黄臭さを感じます。はい、9時30分はい、茶臼山山頂に到着です。やった、1915m です。いやー、だいぶねタイム巻きで来れたかなと思いますね。結構ね景色がいい感じに広がっているので、山頂からの風景ではご覧ください。
名残惜しいですが登山開始したいと思います。あー、いい景色でした。めっちゃ綺麗でした。ガスってきたな。午後から雨だからな。はい、下りね、かなり雪が緩んで滑るので気をつけて進みたいと思います。ということで11時15分、登山口まで降りてきました。お疲れ様でした。まず感想としては、あの稜線がめちゃくちゃ綺麗でした。標高ね2000メートル以下の山で、本当にねアルプスに匹敵するぐらいのすごいダイナミックな稜線が、結構歩き始め前半ぐらいから綺麗な稜線が見れてですね、本当に大満足の参考になりました。天気予報では昼頃からあのもう雨が降り出すということで、なるべく早めに行動していったんですけれども、なんとかあの見たい景色がね見れて本当に良かったなと思います。登山道については、前半のね本当に始まりだけ樹林帯で、雪のある、登山道でした。そこから、雪がなくなって開けて、夏道を、歩くような形になりました。で、山頂付近は本当にもう雪はほとんどなく、本当にもう、まあ、夏の登山道と、まあ、全く一緒というような感じでした。ただね、周りの山々の景色とかは、まあ、残雪期のね綺麗な雪景色が見れますので、非常にこの時期の、那須岳、茶臼岳、非常におすすめかなというふうに思います。まあ、コースタイムも約3時間ほどということで、ロープウェイ使わなくてもね非常にあの適度な、まあ、ハイキングが楽しめますので、本当に幅広い方に、おすすめのお山かなというふうに思います。では、今回の動画はここまでとさせていただきます。この動画が少しでも気に入っていただけましたら、チャンネル登録とグッドポイントぜひよろしくお願いいたします。ではまた次の登山動画でお会いしましょう。ありがとうございました。